凶悪な犯罪を犯し、裁判で死刑を言い渡された死刑囚たち。そんな死刑囚たちは死刑が執行される直前、どんな言葉を残したのでしょうか。今回は日本の死刑囚が死ぬ直前に残した最後の言葉を40個ほど紹介します。それではどうぞ。小平義雄、小平事件。1945年から1946年にかけて7人の女性を強姦目的で殺害した。このゴミを読んで何も言い残すことはありません。菊池忠、雑貨商一家4人殺人事件。雑貨商一家を殺害し現金などを奪った。また収監中にノコギリを用いて脱獄をしている。おかやん、おかやん、助けてくれよ。古川隆、矢野村強盗殺人事件。兄に誘われて強盗殺人を引き起こす。自分が主犯だと述べ兄をかばったが後に否定している。裁判所が二度とこんな誤りを繰り返さないように祈ります。大谷隆雄、3人組拳銃強盗殺人事件。歯科医宅に強盗目的で侵入したが通報され駆けつけた警官を射殺した。先に行ってきます。極楽では私の方が先輩ですからね。古谷秀夫、人違いバラバラ殺人事件。通りすがった女性が片思いの相手だと勘違いし襲いかかって殺害した。ふみえ、もう一度会いたいよ。藤本松尾、藤本事件。逆恨みにより職員一人を殺害した。藤本はハンセン病患者であり、この事件は様々な運動を弱気した。先生ひどい、騙し討ちだ。西草勝、まんじゅう屋夫婦殺人事件。まんじゅう屋の夫婦を殺害し、2年後に遺体が発見されたことで事件が発覚。事件の裁判では、被告人側の弁護人が弁護放棄を行い、これが問題となった。私の心は平安で少しも乱れていません。山口清人、鹿児島雑貨商殺人事件。雑貨商に借金の申し込みを断られ殺害。獄中からの手紙で知り合った女性と結婚した。ハレルヤ万歳、被災を守ってくださいと祈っていきます。孫東八、洋服商殺人事件。洋服商夫婦に突如殺意が芽生え、家に乗り込み金槌で夫婦を殺害した。このゴミを読んで何も言い残すことはありません。千葉悟、農家強盗殺人事件。新潟で強盗殺人を犯した。また獄中で7年間短歌を読み続けた。犯罪なき世の中が打ち立てれますように、アーメン。奥野清、母親バラバラ殺人事件。借金の返済に悩み母親を殺害し、家を売った金で借金の返済を行った。母ちゃん行くて待っとれよ。正田明、バーメッカ殺人事件。証券ブローカーを殺害し現金を奪った。美男で慶応卒の正田に世間は注目した。鬼先生によろしくお伝えください。小林光、ホテル日本閣殺人事件。愛人と共謀し元夫ら3人を殺害した。戦後で初めて死刑執行された女性死刑囚。長い間お世話になりました。思い残すことも言い残すこともありません。杉村定め、女性連続毒殺魔事件。借金返済のために3人を毒殺した。獄中で仏門に帰依して模範囚となった。あの世では被害者の皆さんに会って罪を償いたいと思います。西口明事件。大学教授ら5人を連続して殺害したが、1人の女子小学生の直感により逮捕された。遺骨は別府湾に散骨してください。小原保、吉野ちゃん誘拐殺人事件。当時4歳の吉野ちゃんを誘拐して殺害した。この事件は戦後最大の誘拐事件と呼ばれている。真人間になって死んでいきます。ナスの漬物おいしゅうございました。片桐美佐、少年ライフル魔事件。警官をライフルで射殺し拳銃を奪った。その後渋谷で警察官相手に銃撃戦を行った。皆さんありがとうございました。お先に失礼します。中島和夫、埼玉9人殺人事件。東京でタクシー運転手、埼玉で一家を殺害する。中島は3度も少年院に入っていた。あの世で被害者に会ってお詫びできると思うと死ぬことは喜びです。西武夫、福岡事件。闇ブローカー2人を殺害した。冤罪とする主張があったが死刑執行された。そうでしたか。堀越清八、同僚母子殺人事件。
婚約者への結納金を得るため女性と1歳の赤子を殺害し現金を奪った。どうか皆さん僕の冥福を祈って成仏できるよう祈ってください。大久保清連続殺人事件。1971年3月から5月にかけて女性8人を相次いで殺害した。佐藤とらみ藤沢女子高生殺害事件。佐藤は女子高生を殺害し死刑執行の際に大暴れした。何人もの刑務官と50分の間組み合ったという。やられてたまるか。渡辺健一若夫婦殺害事件。夫婦の住む部屋に侵入して斧で殺害。渡辺の取り調べに嘘発見器が使用されたという噂がある。嘘やろ、かなわんな。長山則夫連続射殺事件。当時未成年の長山は4人を連続して射殺した。この事件で長山基準というものが作られた。俺を殺すと革命が起きるぞ。勝田清隆事件。拳銃などを使い8人を相次いで殺害した。また死者は22人とも言われている。目隠しを取ってもらえませんか。もう一度先生の顔が見たい。大石邦勝人参殺人事件。ホースバンドの金具が盗まれたことに腹を立ち被害者宅に押しかけ3人を殺害。くそ、俺のホースバンド盗みやがったのは誰だ。長谷川俊彦名古屋保険金殺人事件。男2人と共謀して3人に保険金をかけて殺害した。共犯の井田正道も同日に死刑執行された。残念です。宅間守池田翔事件。池田小学校に侵入し児童8人を包丁で殺害。死刑確定からわずか1年で執行された。妻にありがとうって僕が言っていたと伝えてください。秋山義光秋山兄弟事件。借金返済のため兄と共謀し男性を殺害した。戦後最高齢の死刑執行であった。僕は77ですよ。それでも執行するんですか。藤波義雄覚醒剤殺人事件。離婚した妻の居場所を教えない元妻の家族に腹を立てて殺害。殺害時に覚醒剤を使用していたという。今までお世話になりました。睦田真嗣 SM クラブ殺人事件。SM クラブを乗っ取ろうと双子と共謀。クラブの店員ら2人を殺害した。あきこさんのところに行けるのはこの上ない幸せです。宮崎勤4人の少女を連続して誘拐し殺害。拘置所ではアニメの映画を見ていたという。あのビデオまだ途中だったのに。ティン・リュトン川崎6人殺傷事件。中国人夫婦に殴られたことを恨み夫婦を殺害する。また同居していた3人も殺害した。あなたたち今から私に何するの。山地幸男大阪姉妹殺害事件。大阪に住む姉妹を殺害し放火した。また16歳の頃にも自分の母親を殺害した過去を持つ。死刑でいいです。篠沢和夫宇都宮宝石店放火事件。宝石店の指輪などを奪い放火。従業員ら6人が焼死した。こらお前ら殺す気か。尾形秀樹熊谷4人殺傷事件。包丁で1人を殺し現場を目撃した3人にも危害を加え、そのうちの1人を絞殺した。私は反省の心を捨て被害者のことを考えるのをやめました。松田殺則熊本男女強盗殺人事件。借金を返済するために女性宅に侵入。2人を殺害して金品を奪った。収監中に自らの臓器提供を希望した。母ちゃんの子供に生まれてよかった。小林薫奈良市女児誘拐殺人事件。下校中の小学1年生の女児を誘拐して水死させると家族に脅迫文を送りつけた。風呂とちゃうんか。松本千鶴雄オウム真理教事件。世間を震撼させたオウム真理教の教祖であり地下鉄サリン事件などに関与して27人が死亡、約6000人を負傷させた。中川智政オウム真理教事件。松本千鶴雄の主治医として活動していた。また共犯の遠藤誠一を無能と見下していた。被害者の方々に心よりお詫び申し上げます。
井上義弘、オウム真理教事件、元信者殺害事件、地下鉄サリン事件などの事件に関与した。自分は事件に深く関わっていないと主張した。